こんにちは。作業療法士の井野です。皆様の周りで自分よりも年上で90歳とかも超えてるのに、あの人なんであんな元気なんだろうって、なんであんな歩きもスタスタしっかりしてるんだろうと、そうやってですね、感心させられるような方がいらっしゃったりしますでしょうか。私もですね、たくさんのご高齢の方とお会いさせていただいたり、体操させていただく中でですね、やっぱりですね、90歳の方でもしっかりと運動ついてこれたりとか、全然90歳に見えない若々しく感じるような方とかですね、お会いすることがやっぱ多々あるんですね。で、その時にですね、いろんな方にですね、どうしてそんなに元気なんですかと、なんか秘訣はあるんですかとお伺いして、そしてですね、ある共通点をですね、2つ見つけました。なので今日はですね、この90歳とか超えても、いつまでも元気であり続ける秘訣ということでですね、お話をさせていただきたいと思います。そしてですね、その元気であり続けるために必要な運動というのを動画の最後にご紹介していきたいと思いますので、ご興味ある方はぜひですね、最後までご視聴よろしくお願いいたします。このチャンネルではシニアの方がいつまでも健康であり続ける運動をどんどん紹介しておりますので、ご興味ある方はチャンネル登録もどうぞよろしくお願いいたします。さあ、それではですね、90歳を超えても元気であり続ける2つの共通点、秘訣というのをお話ししていきたいと思いますので、一緒に学んでみましょう。ではですね、僕が90歳の方たちに聞いた元気であり続けるポイント、秘訣の1つ目はですね、姿勢です。やはりですね、いつまでも元気な方というのは姿勢がシャキッとしてますよね。特にですね、筋肉が隆々とかではなくて、結構華奢な方が多いんですけど、それでも、なんかこう、堂々としているというか、やはりシャキッとしている姿勢の方が、とっても多いと感じました。たくさんの方に聞いてみると、姿勢は昔から意識してますとか、姿勢だけは崩さないように、お家でも、なるべくしっかりと胸張って座っておりますとか、やはり姿勢を気にしている方が多かったんですね。でですね、この姿勢を気にする、これはもちろんですね、誰もが気にしているし、気をつけようとしていると思うんですけど、さらにその元気な方たちというのはですね、必ず活動であったり、日課があるんですね。例えばですね、ボランティア団体に参加してて、それで公園のですね、草むしりとか、掃き掃除をしてるとか、なんか自治会とか町会の役員、役割があって、毎日いろんな方と関わって、いわゆるですね、仕事をしてるんですね。なので、お家でですね、ずっと座っていて、テレビを見ている時間が長いですとか、もう出かけるとしたら病院に行く、お薬もらいに行くぐらいですとか、そういった方はですね、やはり体もですね、弱くなりやすいんですね。何か活動している、仕事をしているというのがですね、僕がたくさん聞いた中で皆さん共通することだったんですね。さあ、そしたらですね、もう一つの共通点、ね、二つ目のですね、ポイントというのは、心の姿勢がすごい綺麗ということです。この心の姿勢ってちょっと抽象的な言い方ですけど、いわゆるですね、いつも楽しんでいるというか、なんかこう、アクティブな方がすごく多いと感じました。もう86歳とか、もう80後半の方でも定期的にですね、ゴルフに行ってますという方もいらっしゃったりとか、演奏、ね、楽器の演奏がすごい好きで、みんなでですね、集まって練習とか、あとは、なんかその発表会、確かデイサービスとかで、こう、ボランティアで発表会でこう、いろいろ回ってるって方もいらっしゃったんですけど、やっぱりそういうですね、発表会があるからそれに向けて頑張ってるんだとか、目標がちゃんとあってそれに向けて頑張ってる、ね、好きなことを楽しんでる、こういった方がですね、とても多かったんです。ここでですね、楽しみを持ったり目標を持つことというのは、実は肉体的な姿勢にもかなり直結することがあって、それはですね、目標を持ったり楽しんだりすると脳内にドーパミンという脳内ホルモン、神経伝達物質というのが出るんですね。で、このドーパミンというのはですね、大脳基底核という人間のその無意識に姿勢をコントロールする、そういった器官がちゃんとあるんですけど、そこにたくさん働いて、無意識に姿勢を起こしてくれる、もしくは無意識にバランスをちゃんと取って安定させてくれる、そういったですね、大脳基底核がたくさん働くんです。なので、そういったですね、目標を持って活動されている方であったりとか、楽しく人生を過ごされている方というのは、大脳基底核もすごい若々しくて、いつまでも、意識してなくてもシャキッと、無意識に姿勢が起こせる状態になるんですね。
心の姿勢、ね、気持ちが前向きな方と気持ちが下を向いてしまっている方というのは、そういった普段の意識してない状態の姿勢にかなり関わってきます。こういう話をですね、させていただくと、もう体が丈夫だから、そうやって人生楽しめるでしょ、元気なんでしょっていうふうに、肉体がしっかりしてるから楽しめるんじゃないのっていうふうにおっしゃる方がいらっしゃるんですけど、僕はですね、逆だと思っております。なぜかというと、例えば、喜怒哀楽とか、まあ、よし、やるぞって、これしたい、あれしたいっていう、そういう意欲というのはですね、ちゃんと脳の内部にある大脳辺縁系という場所があって、そこでですね、例えばまあ、お腹空いたらご飯食べたい。じゃあ、ご飯の準備をしようというふうにですね、何かしたいという思いや気持ち、意欲が生まれて、そして体が動くんですね。なので、よし、楽しむぞと、ね、今日も頑張りたい、今日も楽しみたいという気持ちがあって、そういう行動を起こすものだと思っておりますので、肉体が元気だから、今日も楽しめたぞとかではないんじゃないかなって僕は思っているんですね。もちろんですね、不慮の事故であったりとか、突然の病であったりとか、そういったのもあるので、そういう気持ちがあっても体が追いつかないで、したいことができなくて気持ちが下がってしまうということもですね、当然ありますし、そういう方もたくさん見てきたんですけど、やはりそうだとしてもですね、気持ちだけはどこか負けないでいてほしいと僕も思いますので、なのでやっぱり元気であり続けるポイントとしてはですね、気持ちが前向きで心の姿勢がしっかりとシャキッとしている。何かこう普段から日常を楽しんでいる方、こういう方がですね、とても共通していることがですね、分かりましたので、ぜひですね、皆さんもですね、ちっちゃいことからでもいいと思いますので、何か楽しみを持つというのはとてもいいことだと思います。そしてですね、先ほどお伝えしたドーパミンですね、無意識に姿勢を支え続けてくれるようなそのドーパミンのですね、出し方、運動によってドーパミンを促す方法というのを僕過去の動画で紹介しておりますので、お家の中でも結構簡単にできる方法ですから、ドーパミンをどんどん出していきたいなという方は、もしよろしければですね、動画の最後に、そちらクリックできるように準備しておきますので、ご興味ある方はそちらもですね、ぜひご確認していただければと思います。そしてこの後はですね、じゃあその姿勢をですね、簡単に起こす方法というのをですね、運動方法をご紹介して終わりたいと思いますので、姿勢は起こしたいけど、なかなか姿勢が起きないなとお悩みの方は、今から行う運動ですね、僕と一緒に行って、生涯健康を目指して頑張りましょうね。さあ、それでは、姿勢を起こす運動、どんな方法なのか一緒にやってみましょう。では、姿勢を正す運動方法をご紹介していきたいと思います。姿勢が崩れてしまう大きいポイントというのは2つありまして、それがですね、この溝落ちのところ、胸椎のところから、こういうふうにですね、丸くなってしまう猫背。そしてもう一つはですね、骨盤ですね。骨盤が寝てしまうことで猫背になるというのが、とても多く見受けられますので、今日はこの2つを解消する運動をご紹介していきたいと思います。まずこの胸椎のこういう丸くなってしまう姿勢の崩れというのは、いわゆるこう胸を張れなくなってしまっている状態なので、胸を張る運動をしていきます。まずこのようにですね、バンザイをして、手のひらをくるっと外向きましょう。この状態ですね、肘をぐーっと背中の方に寄せながら胸を張っていきます。いいですか。肘は背中の方、胸は張ると。そしてまた戻して、このようにですね、しっかりと胸を張っていく運動をしていきましょう。ではこちら10回行っていきます。いきますよ、せーの、1、しっかり背中に寄せながら胸張って、2、せーの、3、4、5、6、7、8、9、ではラスト、10、ダー。はい、OK。これでしっかりと丸くならずにシャキッと胸を張れるようにしていきましょうね。さあ、そしたらもう一つ骨盤が寝てしまわないためにシャキッと起こす運動ですね。こちらはですね、ちょっと椅子をですね、用意していただいて、椅子にですね、手を当てましょう。そしたらですね、片方の足を後ろに引いていただいて、そしてですね、ぐーっとですね、体を起こしていきます。いいですか。足を引いて顔を下向けるんじゃなくて、ここからですね、ここから胸を張るように、
体を起こしてみましょう。そして戻すと。で、今度反対ですね。足を引いて体を起こす。で、戻すと。このようにですね、10回行ってみましょう。では、いきますよ。せーの。引いて、胸張って。1、2、1、3、4、5、6、4、8、上半身を起こして9、はい、OK。このようにですね、しっかりと骨盤がぐーっとこう起きてくれるこういうポーズですね。このポーズが取れると、まっすぐ骨盤が起きて、重たい上半身をしっかり支えてくれるようになります。はい、このようにですね、しっかり肩甲骨を、寄せて、胸を張るようなまっすぐにする運動と、骨盤を起こしてくれる運動を今日はご紹介させていただきました。しっかりといつまでも健康であり続ける秘訣としては、姿勢、そして、心の姿勢ですね。前向きで先々に目標があるようなそういった心の姿勢ですね。なので皆さんも生涯健康でありたいなとか、いやあの人みたいにいつまでもシャキッとしていたいなという目標をですねお持ちであれば、その目標に向かって頑張ればですね、ドーパミンもしっかり出て、やっぱり気持ちにですね、肉体が追いついてきてシャキッとしてきます。そしてですね、こういった健康を維持したい、健康を良くしたいと思って僕の動画を見てくださっている方というのは、やはりそういった思いがね、気持ちが強い方だと思います。僕はそういった方たち全力で応援していきたいと思いますので、健康に役立つ方法、運動はどんどんご紹介していきます。僕と一緒にもう90歳になっても100歳になっても健康で、そしていつまでも楽しめるような好きなことができるような生活人生を目指してですね、一緒に頑張れたらと思いますので、どうぞこれからもよろしくお願いいたします。それではですね、今日はこれで終わりたいと思います。ドーパミンを出す運動方法、動画の最後にクリックできるようにしておきますので、もしよかったらそちらもご参考ください。はい、それでは今日はこれで終わりたいと思います。皆様お疲れ様でした。ここで2点ご紹介したいことがございます。フラミンゴの介護坊チャンネルの LINE スタンプを作成しました。もしよければですね、こちら概要欄の URL からチェックしていただくとご利用いただけますので、ご興味ある方はぜひご利用ください。そしてもう1点はですね、私の過去の動画でですね、短い時間でも体力アップをすることができる動画であったりとか、お家の中でもしっかりとストレッチをする動画をですね、投稿しておりますので、しっかりと運動したい方は過去の動画をぜひチェックしていただきたいと思います。はい、このように健康に役立つ運動方法をこれからもどんどんご紹介していきます。この動画がいいなと思っていただいたら、グッドボタンやこちらのチャンネル登録もどうぞよろしくお願いいたします。それでは今日はこれで終わりましょう。皆様お疲れ様でした。